理を読む手を止めさせてまで。僕に見せたい頭があるのかい？何をしているの？その生き物は桑原さんたらとんだ買いかぶりもいいとこですね。まったくレベルの低い戦いです。本当に助かった。感謝する。お目覚めかね、ダイヤモンドクイーン。俺の名前は死なず川源や。しっかり覚えろよ。正宏、これを。もちもちニコニコ煮込みハンバーグ。どちら様でしたっけ？私、ミラ。そっちは？問題、僕は何者でしょう？怪盗、ジョーカー？みんな帰っていきますよ。うっちゃー！あたいってやっぱりダイナマイトかな？何着ても可愛く似合っちゃうなんて、素直だよね。ニコニコ煮込みハンバーグ。私たちが受け止めるから安心してちょきー。やっぱり怖い。もちもちやかましい。君は私たちが守る。